はい、まずは今が旬のトウモロコシ。私は大好物なので夏になると週に3回は食べます。どうでもいいですね。では簡単な剥き方からご紹介します。外側の皮はね、ちょっと汚れてることもあるのでざっと剥いて、薄皮2、3枚ぐらいだけ残した状態にします。茹で方はね、レンチンでもお鍋でもお好きな方法で茹でてください。はい、今回はレンジで5分加熱しました。茹で上がったら根元から1センチから2センチあたりをカットします。熱いので気をつけて。そしたら先の細い方を持って振ります。この方法はね、確か4年ぐらい前にテレビで見て知りました。ちょっとね、雑な性格出ちゃいましたが、スポンと剥けました。この方法で剥くとね、ヒゲの部分も一気に剥けるので、ゴミの処理も楽なんです。カットした1、2センチの方もね、ちょっともったいないんで、私はいつも料理しながら食べちゃいます。ちなみに、すぐに食べないときは、ラップに包んでおくとシワになりにくいです。はい、お次はトウモロコシの美味しい茹で方。皮を剥いたらちょっとね、残念なトウモロコシでした。ところどころ乾燥してへこんでますね。さて本当に美味しく茹でられるでしょうか。この方法は最近インスタでバズっていた茹で方で、トウモロコシ農家さんおすすめの食べ方だそうです。今回は2人で分けるのでカットしました。参考にした投稿は概要欄に載せておきますね。で、まずは皮を剥いたトウモロコシを水から茹でます。今回はね、投稿されてた方法に忠実に試していますが、皮を2、3枚残したまま茹でてもいいんじゃないかなと思います。はい。で、お湯が沸騰したら火を止めて蓋をします。そのまま8分から10分放置。ゆっくり火を入れることで甘くなるらしいですね。で、10分経ったらたっぷり塩を入れたお水を用意して、茹でたトウモロコシをこの塩水に5分間浸します。はい、5分経った状態がこちら。鮮度がいまいちだったトウモロコシもプリッと美味しそうな見た目に仕上がりました。へこんだ粒はどこにも見当たらないですね。茹でた後数時間経ってもシワシワになりませんでした。塩水効果は結構すごいですね。で、お味はというと普通に美味しかったです。そもそもね、鮮度がいまいちだったトウモロコシなので、このトウモロコシのポテンシャルは最大限に引き出せてる気がしました。余談ですが、最近ね、私せいろを購入してハマっています。トウモロコシは蒸しても美味しいですよね。はい、お次は今が旬の桃の剥き方です。今回買った桃は美味しそうな色をしていますが、触ってみたらまだちょっと固めでした。桃って種の外し方が難易度高いんですよね。私は基本的にこうやってぐるりと一周包丁を入れて、アボカドを剥く時と同じように左右をひねって2つに割ってから、ちょっとね、今回種まで割れちゃいましたが、包丁を差し込んで種を取り除いていました。他にもっといい方法はないのかなと思っていたところ、最近 SNS で知った方法がね、結構目から鱗でした。はい、ということで、こちら同じくやや固めな桃で試してみます。まずね、洗った桃を緩衝材に包んで、ヘタがある方を上に向けて、キッチンバサミで十字に切り込みを入れます。そしたら再びハサミを差し込んで、ハサミで種を挟んで左右にちょっとね、小刻みに揺らしながら、ゆっくり種を剥がしていくと、こんな風に種だけ取れました。まだ固めの桃でも成功したので、熟した桃ならもっと簡単に取れる気がします。はい、そしてもう一つの裏技にトライしてみます。
包丁の背で桃の表面をまんべんなく撫でると皮がつるんと簡単に剥けるっていう方法なんですが、結論から言うと今回はねうまくいきませんでした。結構ねしっかり撫でたつもりだったけどつるんとは剥けませんでした。ちゃんと熟した柔らかい桃ならうまくいくのかもしれないですね。今回は皮の方に実が持ってかれてしまいました。今回は失敗しちゃいましたが、SNS の動画では気持ちよくつるんと剥けていたので、もし柔らかくなりすぎて剥きにくいっていう桃があったら試してみてください。はい、お次は卵に関する裏技です。卵を割った時に殻が入っちゃうことありますよね。そしてその殻がなかなか取れなくってイライラしたことがある方も多いんじゃないでしょうか。ほんとこれって時間の無駄ですよね。そんな無駄な苦労はもうやめて、すかさずお水を用意しましょう。このお水をね、指にちょんちょんとつけてから取ると簡単に取れるんです。肝心なところでピントが合ってないですね。もう一度やってみますね。一発でね取れない時もあるんですが、水をつけた指の方が圧倒的に簡単に取れます。これで殻との不毛な戦いに終止符。初めてやった時はね結構感動しました。はい、お次も卵つながりです。メレンゲの泡立てって結構時間かかりますよね。卵1個分のメレンゲが作りたいけど、少量のメレンゲのためにハンドミキサーを出すのは面倒。その時はビニール袋で泡立てる方法もあります。卵白をビニール袋に入れて、空気を入れるようにして口をギュッと手で握ってひたすら振ります。だいたい2分ぐらい振ってみるとできた感じがねわかります。はい、こんな感じでちゃんとメレンゲができました。個人的にはねビニール袋について取りきれない卵白がちょっともったいない気もするんですけど、少量のメレンゲが欲しい時とか洗い物を増やしたくない時、泡立て器がない時なんかに覚えておくと便利です。お菓子作りにはねちょっと向かないかもしれないですね。お次は電子レンジのプチストレスを解決する方法です。食材をねレンジで温めた時にラップが食材にペターっと密着しちゃって、ラップを剥がす時に激アツだったり、食材の表面をラップに持っていかれたり、最悪ラップが一部溶けたように見えたりして大丈夫かなと不安になることないですか？ハンバーグなんかはねソースがくっついてもったいないなって時もありますよね。そんな時は爪楊枝を立ててからふんわりラップをすると解決できます。これで食材にくっつきません。ちなみにラップをかけるときはお皿の持つところはラップをかけないでおくと、そこだけね熱くなりにくいです。熱くないので手で持てます。楊枝のおかげでラップにソースがくっつくこともなく、密封になってぺちゃんこになるのも防げました。爪楊枝はねケーキの保存の時にも使えます。そのままラップをかけるとデコレーションとかクリームが残念なことになっちゃうんですが、楊枝を立ててふんわりラップをかければラップにクリームがつきにくくなります。手作りケーキとかねホールケーキが余った時に覚えておくと便利です。サイズが合う保存容器があれば、こんな風に蓋の方にケーキを置いて容器の方をかぶせて保存する方法もあります。はい、夏はそうめんとかお蕎麦、冷やし中華を作る機会が増えますよね。余談ですけど、こちら私が激推しするお蕎麦。スーパーで買うお蕎麦はもう10年以上ね、これ一択です。
最近買ったら LDK1 位のシールがついてました。さすが LDK 分かってますね。前置きが長くなってすいません。お次はお鍋の吹きこぼれを防ぐ裏技です。料理はね、段取りと効率も大事ですよね。麺を茹でてる間、ずっと鍋を見てるわけにもいかないけど、吹きこぼれたら掃除の手間が増えるので困ります。この裏技は最近知ったんですが、全部で3パターンあるので試してみたいと思います。まず1つ目は、鍋の上に木べらを置く方法。普通に吹きこぼれましたけど、木べらは失敗しちゃいましたが、相変わらずお蕎麦は美味しかったし、濃厚な蕎麦湯も堪能しました。はい、で2つ目の方法を試してみます。これはね、鍋の中にステンレスのスプーンを入れておく方法です。スプーンを入れておくことで鍋の中の対流が複雑になるので吹きこぼれないっていうことらしいですね。これはね、パスタで試していますが、パスタを茹でない方法っていうのもね、以前ご紹介しているので、気になる方は概要欄からご覧ください。はい、でそうこうしている間もかなりブクブク沸騰していますが、確かにね、これ以上吹きこぼれてくる様子はありません。スプーンはね、効果あるみたいですね。はい、では3つ目の方法を試すために一旦スプーンを取り出します。で3つ目の方法は、鍋の上に菜箸を置く方法です。原理はね、失敗した木べらと一緒で、気泡が菜箸にぶつかって割れることで、膜が鍋の縁を越えることがなくなるらしいです。本当にね、吹きこぼれませんでした。これはすごいですね。菜箸効果ありました。どうして木べらがダメだったのかはちょっと謎なんですが、ぜひこれはね、試してみてください。ちなみにこの日はナスのボロネーゼを作りました。はい、こちら1週間が経過したレタスです。芯に爪楊枝を3本刺しておくとかなり長持ちするっていうのはもはや周知の事実ですよね。痛みもなくってほんとパリパリです。それでもしなっとしてしまった場合には50度洗いが効果的です。うちはいつもね、給湯温度を50度に上げて洗っています。50度になるまでの水がもったいないので、茹でるものがあるときは鍋に入れています。50度洗いはね、もうかなり前に話題になった方法なんですが、たまにやってみるとね、やっぱり効果があるんですよね。レタスだったら2分ぐらい50度のお湯につけて、その後冷水でさっと洗うとパリッパリになるし、水で洗っただけのレタスに比べるとえぐみが抜けてね、美味しく感じます。栄養も逃げないっていうし、長持ちするし、ほんとこれはね、いいことずくめだなと思います。50度洗いをした後はポリ袋などに入れて冷蔵庫に保存しても OK。 日持ちしないカット野菜にも効果的です。本当にね、さらにパリパリのシャキシャキになりました。もしね、これまだご存知ない方がいらしたら、ぜひ試してみてください。はい、今回はね、姫の出番がありませんでしたね。ちょっと実はね、爪を怪我してしまってから生活中でしたが、ご覧の通り、リラックスした毎日を過ごしているので、どうぞご安心ください。はい、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。少しでも参考になりましたら、チャンネル登録していただけると嬉しいです。それではまた次の動画で。